はい、どうも、タバコの、喫煙動画、巻き紙レビュー動画。今回は、バリシャグの、付属品、ね、ペーパー、バリシャグペーパー。こちらが50枚入りです。厚さは、普通だな、これな。普通の厚さ。でですね、関係ないんですが、これ、俺がよく使ってたアズテックミニマキシっていうローラーなんですけど、こちらがですね、裂けまして、今これ、ボンドっていうか、接着剤で固めたんですけど、ここがね、ピシッと裂けましたね。このつなぎ目のところが。6ヶ月、買って6ヶ月ぐらいなんですけどね、裂けました。ダメだな、これ。買ってね、6ヶ月で、半年で裂けるって結構きついわ。それでは吸っていきましょう。これは、多分ドラムではなく、ちょっとあれを変えます。もうドラムがなくなってしまったので、仕方ない。ドラム以外の、多分これはチェのブルーだと思います。おそらくチェのブルーですね。おそらくチェのブルーなんですけど、チェのブルーか、あれだな。ドラムのメンソールだな。どっちかです。匂いで嗅いだんだけど、多分、鰹節っぽい感じがしたね。あ、ダメだな、これ。ローラーが。あかんくなってる。ローラー買わねえとな。じゃあ、吸っていきましょう。一応ね、もう一つね、ギゼのスリムローラーがあるんですけど、これ、なんか、しっくりこないんだよね、このギゼの。ギゼのスリムローラーがあるんですけど、なんかしっくりこないんだよな、これ細いんだよ、やけに。なんかエクストラスリムレベルの、細さなんですよね。スリムローラーって書いてあるのに。普通に巻こうとするとギッチギチになるんですよ。こっちの、アズテクミニマキシのスリムと、こっちでは明らかにこっちのギゼの方がね、細いんだわ。あんまよろしくない。これ普通じゃないか、これは。このペーパーは。これあれだ、チェのブルーだな、これ。可もなく、不可もなく。特にこれとり悪いところもないっすね。うん。これ三つ星。ご視聴ありがとうございました。